回お招きした時よりちょっと人数が増えてそれだけ派手になりました。これは音楽も余分に聴けるんじゃないかと思いますけれども、皆さんご存知のミルカミルカの皆さんです。ではよろしくお願いします。ビルカミルカです。よろしくお願いします。前回見守りを呼んでいただいたのは確か、2008年の1月20日の新春懇談会ということだったと思います。
その頃うちのグループもまだできたばかりであまり自主演奏はしてたんですけど、こういうお願いされての演奏はあまりしてなかったんですが、それをきっかけにいろいろ呼んでいただけるようになりまして、昨年も年間16回ぐらいの依頼をいただいて演奏活動しています。言ってみればここが、イルカミルカの旗揚げの地と言えるんではないかと思います。今年も、随分呼んでいただきまして、いよいよ今年は紅白に呼んでいただけるんじゃないかと遠慮しています。ということで、1曲目はおなじみの「コンドルは飛んでいく」「エル・コンドル・パサ」という曲です。70年代にサイモンとガーワンクルが歌って世界的にヒットした曲の原曲ということです。続きましてボリビアの曲で「ヤキルナ」という曲です。2音目というか意味が悲しい人々ということでちょっと暗い題名なんですが、とても綺麗なメロディーで私の大好きな曲です。私は今日は地元だということで僕の好きな曲を選んでくれたということで、ヤキルナ、悲しい人々です。「
まして、どんどん次はまたボリビアの曲なんですけど、ボリビアもブラジルの本部がアマゾンの方にプラットアウト、アンデス高原高いところ、それから海じゃないんですけど、皆さん安定した人といろいろありまして、その次の曲、メグリータという曲は、低い方の暑いところの曲、メグリータ、黒人の色の黒い女性、可愛い女の子みたいな感じのメグリータです。続きましてまた、ボリビアの曲なんですが、ジョランド・スラで、泣きながら、これは何だろう、ジ
ジョランド聖子泣きながらという曲なんですが、一時ランバダという曲で世界的にヒットした曲の原曲ですね。ランバダというのはもともとボリビアのカルカスというグループが曲で、それをヨーロッパので工作して世界的にヒットさせちゃったといういきさつがあります。この原曲、ランバダの原曲でジョランド聖子泣きながらです。
ドラム同政府へ泣きながらということでした。どっかで聞いたことがあるんではないかと思います。今僕で活躍したのはこういうガムをただ触ってるんですけど、ただ竹を串から切って串が残ってて、ただ行き止まりの缶なんですね。これをオンライン上に並べて説明してください。はい、サンポーニャという笛です。すごくね、原始的な笛なんですけど、こう2列になってるんですね。ドレミファソラってなってて。ちょっとおかしいね。こんな音をします。笛の一種ですね。サンポニャというのはスペイン語で現地ではシークと呼んでいます。シークを行く人をシーク係と。なのでこのまたシークを使った活躍する中女の花咲く頃という曲で、中女の花咲く頃という曲を説明していただけますか。はい、中女の次演奏させていただく曲は中女の花が咲く頃という曲なんですけれども、中女というのは干したじゃがいもの干し物のことなんですね。でその歌詞の中にこの中女の花が咲く頃あなたは帰ってくるという曲なんですけれども、残念ながら中女は干した芋なので花は咲くことはない、つまりあなたは帰ってこないというちょっと悲しげな歌なんですね。ただ悲しげな歌詞とは逆に歌自体はとてもアップテンポでリズミカルな曲なので、ぜひ皆さんも手拍子などよろしくお願いいたします。では演奏させていただきます。中女の花が咲く頃です。はい、
中女の花咲く頃でした。散歩じゃ簡単そうに見えてなかなか、難しい楽器で単純なだけに。続きまして、今の中女の花咲く頃というのは、これも分類の曲ですね。続きましてエンクエントロスという曲で出会いという曲です。人と人との出会いというのは、とても大切なものなので、それを大切なしたいという気持ちを込めてご紹介したいと思います。樋口の奥さん西田さん気温とかその温度とか湿度が変わるとこういう楽器の弦がすぐ上がったり下がったりしちゃうんですよ。ちょっと待ってください。ただでさえ下手ですから。普通なら1分あればできるのは5分かかります。できました。太鼓の説明をこのじゃあこれ本当の、牛とかまああれですかと山とかそういう向こうの毛をそのままつけてるのまあ慣れしないですね。本当にここら辺のですね日本のですねこれ革を使っているんですけれども本当にシンプルな形です。昔からまあ受け継がれていた形その代わりまあ本当にシンプルなんですけども味わい深い音がボンボン音がするのでまあボンボンとこの子では言ってせっかくですからもう一つ。この貝殻のような、もうさっきからありますけど、これは、着チャスと言います。ご覧いただけると思うんですけど、ヤギの爪。ヤギの爪が剥がれ落ちるのを、まあ、拾ってですね、このように穴を開けて、このような楽器にしている。まあ、貝だとか木の実だとかに乗ってるような感じにこちらが入りますけど、でこの楽器チャスと言います。まあ、白いのとか黒いのとか拾い分けるとせっかくですからもう一つご紹介したい木の実を楽器にすると、まあ、実ですね。お化けみたいなので豆ですね。そういう感じでここにサイエンドみたいな。でこれをこの音は中の種ですね。こういうような感じで。これパカイという。これが準備はよろしいでしょうか。では、出会いです。
最初からついでに上の紹介を今度はしてみたいと思いますけど、これ僕が見てます大体主産率を目指します。綺麗なですね。非常に単純な普通に本当に竹をそうなってる竹を人を見てこの節を使って穴を開けてこう日本のシャンパスと構造は同じです。簡単です。山に行って頑張って取ってきちゃう。取ってきて簡単に作れます。やっぱりシャンパスと違うんですね。低い音を出すものから、これが普通の一番書かれているケーナで、大きなところでケナーチョと呼びます。でもっと短いのはケニージャ。日本語ではこれがデケーナということですね。これで理解の西ケーナで、これがケーナ。日本語ではそういうことになっています。これがケーナです。笑うとこです。次まして、今も今やったらなんだっけ、出会いか。一番最初のコンドルが飛んでいくとか、ドラムセットね、ランボダメーション。皆さん聞いたことあるって結構あると思うんですね。なんかちょうど地球の反対側の音楽なんですけど、割と身近でどっかで聴いてるような曲がたくさんあるんじゃないかと思います。で、次の曲は、これはまともに日本の曲で、島唄という曲、皆さんご存知だと思いますけど、今度は日本の曲をこの反対側のボリビアの南米の楽器で演奏したらどうなるかということで、島唄です。見てください。
の楽器で演奏していました。どうなるかということでしたが、どうにもなりませんでした。ということで、次に残った楽器が弦楽器の小さい弦楽器見てますと違うので。じゃあこの楽器から説明したいと思います。この南米のフォルクローレというジャンル、私たちがやっている民族音楽なんですが、アンデスの民族音楽なんですけど、非常に特徴的な楽器の一つ、ケーナとかもありますけども、これがですね、チャランゴという楽器です。スペイン人が、1492年ですね、コロンブスの後に南米に、入ってくるわけですが、その時に、後で紹介するギターを持ち込んでくるわけですけども、それを見てですね、先住民の人が、改良して自分たちの楽器にしたというようなもので、当初はですね、今日はないんですが、ここにですね、アルマジロの甲羅をですね、使ってました。最近はですね、楽器として、ここに、アルマジロ君がいますけども、この甲羅がですね、これに張り付いてたような感じですね。こういう楽器だったんですけれども、最近は木の楽器、木のような、その代わりこういう素敵なですね、彫り物をこういうふうにしながら、向こうの民族文化を伝えていると。で、コンドルが飛んでいくの一番初めのこの始まる音、耳に残っている方もいらっしゃると思います。それがこのチャランゴでやる楽器ですね。で、それぞれ2本ずつ2号10弦あります。非常に特徴的なチャランゴと言います。はい、これ、今のチャランゴをちょっと大きくしたようなロンロコという楽器です。非常に新しい楽器でですね、実は後で紹介するかもしれませんけど、このギターですね、ギターとチャランゴが非常に低い楽器と高い楽器2オクターブぐらい離れてるんですね。その中間を埋めるために考案された、ロスカルカスというですね、南米の方ですごく有名なグループがあるんですけど、そのカルカスが発明した楽器で。こういうふうなものですね。同じように、2本ずつ5コースで、10本弦がありますけど、ただですね、1オクターブ違うんです。これも違うんです。これ同じなんです。これちょっと音が狂ってます。こういうふうにですね、上の方が1オクターブずつ違ってるものとちょっと変わったような響きがしますね。これロンロコと言います。ついでに時間があるようですから皆さんですね、見慣れない楽器がたくさん並んでる中でね、一番わかりやすいこれギターですね。これはクラシックギターといいまして、あとフォークギターとかエレキギター、いろんな形ありますけれど、このクラシックギターですとそのフォルクローレとか、あと日本では演歌、古賀正夫のねなんかでこんな感じで。